た？何色？こんにちは。レイジャンデーのコータです。おとやんです。今日はガチャガチャをやってきたよ。よー。さあ何のガチャガチャか。1個目はじゃん、これが当たりました。これなんだろうね。ラインナップはこんな感じでしょ。キューブライノス、トレーラー AB、それからトレーラー B でキューブクロコダイルにキューブウルフでシール、これ超簡単。あ、7番でついてる。7番ってことは黄色。キューブクロコダイルか2番のトレーラー A ミニキューブクロコダイル。さあどれかな。この3つパーツついてるから、これをハサミでチョキチョキ切って当ててみようか。チョキチョキ切ってみます。じゃあ手出してください。さあ1個2個3個。それではじゃあ早速シール貼ってみましょう。まずね、一回くっつけてみようか。これとどうつけるんだこれ。これでいいのかな。あ、こうか。これっぽいな。これでガチャッとあったこんな感じで、これをここに入れる。ここに入れる。そうするとこんな感じでしょ。ここに入れるみたい。そこに入れるのか。そっか。早速シール貼っていきます。この7番のシール。7番のシールはこのね、ワニの口がここについてるでしょ。これの横かな、ここかな、これっぽいね。まあ、こうだ。これです。はい、7番のシール貼れました。ここだな。ここにこう貼り付けて、この部分にぴったしうまく合わせればいいんだね。ここともう一個貼り付けていれば、これなんだっけ、トレーラー A ミニキューブクロコダイルの完成です。キューブとかある。キューブ、あ、ここに隠れてたキューブをこう乗せるでしょ。 OK、 こんな感じで、前に当たったキューブライノスをちょっと待ってね。これとまずキューブライノスをガチッと作ります。ガチッと作って、キューブライノスとトレーラー A と B を合体。できない？難しい。あ、できてる。これでキューブライノスの完成。お、いいねいいね。ここ端まで。こんな感じでキューブライノス A が完成。で、シール。はい、これは何でしょうか。かぶった。前当たったのかぶったね。これは、はい、キューブクロコダイル。はい、シールが貼れました。7番展開するとこんな感じで、ここも取れちゃった。ほんとびっくりしたよ。でこれをこれ反対だった。そうして間違えちゃった。こうすると、はい、キューブクロコダイル完成。早く2つの残り。そうだね。はい、次キューブ、はい、キューブルフ。これなかなかシルバーのかっこいいね。よいしょ。なかなかいい感じのキューブウルフのシール。じゃあ早速買ってみましょう。まず2番目からだね。この目からよいしょよいしょ。中央ジャーのガチャガチャさ、結構シールちっちゃいよね。ここだね。ここにこう貼り付ければ。で、これが歯ブラシ。歯ブラシ歯ブラシの部分。歯ブラシの部分。これね、歯ブラシの部分。歯ブラシの部分。はい、できました。じゃあ一周してみよう。ちょっと剥がれてる。キューブウルフ。ウルフってなんだ？狼。
狼さんがこんな感じ、キューブフットオオカミ。こんな感じですね。キューブフってオオカミの仲間かな。狼の仲間だと思うよ。でこれで出して8番で、これでキューブクロコダイルとこれ合体するんだろうね、多分ね。剥がれてるよ。どこだ。ほら。あ、本当だ。シール剥がれちゃった。7番、8番、完成。今日の動画楽しかったかな。また見てね。バイバイ。はい、今日もやりチャンネルを見てくれてありがとう。チャンネル登録はここの赤いボタンでチャンネルをポチッと。これで登録済み。で、次の動画はこのボタンを押すと次の動画見れるし、ここに下にやりチャンネルを押せばここでいっぱい動画が見れますよ。